ーハーベスト京都高ヶ峰に来ました。こんにちは、シエル、メイルです。フロントでのチェックインですが、ワンちゃんは本館に入れないそうです。パパがウェブ会議があるので、パパと一緒にシエル、メイルはロビーで待っていてもらいました。デジタルチェックインをします。めちゃくちゃ早く、フロントでチェックインするより楽です。あとはワンちゃん用の規約にサインをして完了です。はい、これで OK。 はい、こちらから何を入れますか。フロントそばのエレベーターを特別に使わせていただき、駐車場を通りペットスイートへ向かいます。東急ハーベスト京都高ヶ峰にはペットと宿泊できる部屋は2部屋あります。本日はそのうちのペットスパスイートという部屋に泊まります。部屋の前にあるワンコ用の足洗い場のタオルでシエルメイルの足を拭いてから入ります。パパはまだロビーでウェブ会議をしているので先に部屋に入っています。ではルームツアースタート。83平米の洋室になります。自宅から送ったスーツケースも届いていました。ルームツアーをするシエルメイル、京都ではとても珍しい天然温泉があるホテルです。スイートルームの仕様でテラスには温泉露天風呂がついているのが嬉しい。ミニキッチンがあり、ちょっとした料理ができそうな雰囲気です。飼い主がルームツアーしているときに、シエルメイルは飼い主と一緒に部屋を隅々までチェック。キッチンにはコーヒーカップやグラスが、コーヒーメーカーはありましたが、有料のようです。隣にもう一部屋あります。なんと、めちゃ広いバスルームです。スパスイートとはこのことなんですね。なんだこれ。ちょっとびっくりしました。室内の点検が完了したシエルメイルは、テラスが気になります。隙間が少し空いていたので確認してから窓を開けよう。入り口のそばにお手洗いがありました。手洗いも完備、使いやすそうです。テーブルには無料のお水とお菓子がありました。ワンコ用のコーナーにはワン用の食器とタオル、ペットシート一通り揃えてありました。ワン用のソファーに落ち着いたメイル。いつも忘れてしまいますが、京都駅からお水を飲んでなかったね。普段家ではあまり水を飲まないシエルもガブ飲みです。ここは何だろう。冷蔵庫が隠れていました。中にはビール、お茶、炭酸などが入っていました。下が冷凍庫です。電子レンジでよくシエルたちのご飯をチンするのでレンジが気になるよう、キッチンの隣にはホテル内を移動するときに使えるスリッパとハンガーが、セーフティーボックスもここにあります。クローゼットでした。贅沢なスパルームには引き出しにドライヤーとティッシュ、タオル各種が入っています。早速手洗い用に1枚。洗面には
フェイス&ハンドソープとボディーソープにシャンプートリートメントが。シエルメイルをテラスに開放。とっても気持ちよさそうです。テラスから見える緑はもみじの木です。この葉が秋になるとすべて美しい紅葉に。その時期に来れる方は本当に素晴らしい紅葉が楽しめるはず。部屋は1階になりますが、少し高い位置に配置されています。小腹を満たすため京都駅の質屋で買ったパンをいただきます。笑顔で見つめるシエル。シズヤさんの名物らしいハムとスライス玉ねぎ、マーガリンのシンプルな組み合わせ、あとだし巻き卵のサンドイッチを買いました。卵のボリュームすごし。こちらもボリュームたっぷりで美味しかったです。パパが部屋に戻るとすぐに部屋付きの露天風呂。部屋のお風呂も温泉が出るって嬉しいですよね。特に露天風呂好きのパパにとってはこちらの宿にして正解でした。食べちゃったね、シエル。お腹いっぱいでしょ。もう無駄に広いスパルームでとりあえず寝てみた。シエル、マッサージしてくれるの？お部屋のバスタブには浸からないので、これでこの部屋は満喫したということにします。ちなみに露天風呂の前にシャワーは使いました。浴衣もバスローブも用意されています。お風呂に入るパパについていくシエル。パパは新幹線の中とロビーで仕事をしていたので、やっと一息つけます。露天風呂に入っているパパが気になり、テラスに来たメール。6月初旬の京都ですが、この日はまだ暑くなく、テラスに心地よい風が吹いています。今回の宿泊は完全なるおこもりステイになります。チェックアウトの明日の午前11時まで、お部屋でひたすらゆっくり過ごします。このホテルに宿泊を決めたのには理由があります。ママがシエルメイルと叶えたいことリストの一つ。シエルメイルと京都の川床を楽しみたい。その願いが叶う場所がこの近くにあるんです。6月ですが、まだ梅雨には入っておらず、天気に恵まれた2泊3日の京都旅、良い予感しかしません。ご飯が終わり、いつものワンプロが始まりました。こんな時、多頭飼いをしていてよかったな、とつくづく思います。たまに喧嘩もあるけどね。シエルたちにご飯を食べさせたので、飼い主は交代で大浴場の温泉へ。これがワンコスイートからはなかなか遠く、また駐車場を抜けて本館へ移動。といっても、どこも綺麗な景色なので、楽しみながら移動します。送迎バスはこの車と同じ車種でした。部屋から温泉まで7、8分はかかるかと。本館のフロントを横目にスロープカーのある場所へ向かいます。お風呂上がりのすっぴんでもこの華やかな場所を通るのは躊躇しますが、しゃあないので気にしないで過ごします。バーラウンジもあり、素晴らしい展望を楽しみながら一杯、最高ですね。
スロープカーの乗り場へ向かいます。ここも素晴らしい眺め。スロープカーを待ちながら景色を楽しむことができるんですね。スロープカーを待ちます。実は今回このスロープカーに乗るのも楽しみの一つでした。ゆっくりスロープカーが上がってきます。オープン。わあ、中はなかなか広くゆったりとしています。ボタンを押し扉を閉めて待ちます。景色を楽しみながらゆっくりと下っていきます。スロープカーを降りると大きな囲炉裏のオブジェがあり、そばには足湯もありました。ちょうど誰もいなかったので温泉の前に足湯体験をします。とても静かで温泉の流れる音と風が木を揺らす音だけが聞こえる空間、思いがけず整ってしまいます。近くにライブラリーがありました。そして温泉へ続く空間の先には売店があります。こちらの売店には京都らしいお土産の品が多く展示されていました。舞妓さんのつけるような髪飾りや御朱印帳も京都らしいですね。飲み物とお土産を少し買いました。さて、楽しみにしていた温泉へゴー。撮影はここまでですが、露天風呂がありとても綺麗な温泉でした。湯上がりには涼む場所も用意されています。朝ごはんをいただくビュッフェも同じフロアにあるんですよね。大きな囲炉裏スペースへ戻り、またスロープカーで移動し戻りました。部屋に戻り、飼い主の食事時間にやはり京都駅で買ったお弁当をいただきます。ホテルのレストランにはワンコは同伴できないため、シエルメールを部屋に残しておくのはうちの場合できないので、部屋でお弁当を楽しむことにしました。食事をしたら温泉大好きパパが大浴場へ。なぜかリビングのドアに犬が通れる隙間があり、ドアを閉めておいても自由に玄関まで行き来するシエル。閉めている意味がないけど、なんだか面白かったです。パパがお出かけしている間に先にデザートをいただきます。中村メーカーの生茶ゼリー美味しかった。京都駅でまた帰りに甘いものを買って帰りたいです。もうあとは寝るだけ。ビールをいただきました。部屋はとても静かで他のワンコの鳴き声も聞こえず、遊び疲れたワンズはぐっすり、飼い主もゆっくりと休めました。次の日の朝、朝食がついている宿泊プランだったので飼い主は交代で朝食のレストランへ向かいました。またスロープカーを使って大浴場と同じフロアにあるレストランへ向かいます。シエルたちとこのスロープカーに乗れたらよかったのにな。落ち着いた雰囲気のレストランです。大きな窓からはあふれる緑が眺められ、とっても目に優しい。
時間はすでに終わりの方だったので空いていました。パパが先にレストランに来て和食を中心にいただき、とても美味しかったそうです。ママは炭水化物抜きと決めていたので野菜とフルーツを中心にしました。今日の宿泊は嵐山なので、朝の10時までにスーツケースをホテルのフロントに預け、荷物を運んでもらえるサービスを利用します。このキャリーサービスは KK ホテル館や京都駅までなど、スーツケースや観光に不要な荷物を運んでもらえる便利なサービスです。また駐車場を通り部屋へ戻ります。ホテルに入ってから外出していないのでゆっくりできましたが、レストランや温泉大浴場まで距離があるので、これで外出を途中でしていたら疲れそうな感じです。お出迎えしてくれる白たぬきさんとパピヨン、これからみんなで浴衣を着て川床へ向かいます。川床にはなんとドッグランもあるからね。今日はたくさん遊べるよ。川床までタクシーを使っていきます。20分から30分で着く予定です。東急ハーベスト高ヶ峰、ね、ワンコの自由さには少々かけますが、素晴らしいホテルでゆったりと楽しむことができました。タクシーを呼び、ホテルのロータリーで少し待ちます。今日はこの後貴船にある川床を楽しめるお店に向かいます。今回の旅のメインイベントでとても楽しみにしていました。次回はいよいよ川床へ行きます。よかったら高評価チャンネル登録をよろしくお願いします。次回のシエル&メイルチャンネルは、楽しみにしていた貴船の川床へ。また次回お会いしましょう。ご視聴いただきありがとうございました。